政府は COVID-19 症例の急増を遅らせるために NCR プラスバブルにおける強化されたコミュニティ隔離措置 ECQ をさらに1週間延長すべきであるとオクタリサーチグループが金曜日に発表しました。 ECQ の延長が社会経済的な理由で考えられない場合は2週間の修正を加えた強化されたコミュニティ隔離措置 MECQ を提案しました。ライ教授によるとコロナウイルスの実効再生産数は依然として1を超えており、1日平均の新規症例数は引き続き非常に高いとの見解を示しています。政府は先に最も厳しいロックダウン区分である ECQ が4月11日以降に延長される可能性は低いと述べています。大統領府及び新興感染症に関する省庁間タスクフォースは土曜日に会合を開き、 NCR プラスに対する検疫規制について議論する予定です。オクタリサーチは NCR プラスでの COVID-19 ワクチン接種を加速させるために政府が現地の担当者や民間企業と協力するよう求めました。フィリピンでは4月6日現在92万2000人以上にワクチンを接種しています。 COVID-19 パンデミックに起因する2020年の経済的影響は当初報告されたものよりも悪化していることがフィリピン統計局 PSA による改定された推定値で木曜日に示されました。 PSA が発表したデータによるとフィリピンの経済の国内総生産GDP は昨年は 9.6% の縮小となり、1月に発表された 9.5% の減少よりもさらに悪化しました。現在の価格を用いたペソベースではフィリピンの GDP は17兆9000億ペソとなり、2019年の19兆5100億ペソを下回りました。世界的なコロナウイルスの大流行の中、移動手段の制限やビジネス活動の混乱により昨年は1兆5800億ペソの経済的損失を被ったことになります。一方 PSA は2020年第4四半期の GDP をマイナス 8.3% と維持しました。国家経済開発庁は先に2021年第1四半期の GDP が引き続きマイナスであることを認めています。NCR プラスバブルでの2週間の ECQ は家計の収入を300億ペソ1日あたり21億ペソ減らし、25万2000人が職を失い、貧困層が10万2000人増加すると予想されています。今回の修正が今年の成長率を 6.5% から 7.5% とする経済管理者の目標に影響を与えるかどうかを尋ねられたチュア氏は、州のエコノミストや統計学者は単月のデータではなく継続的なトレンドを見ているため、まだ時期尚早であると述べました。 NCR プラスでコミュニティ隔離措置が強化されたにもかかわらず、今年の第1四半期と第2四半期の両方で景況感が改善しました。2021年第1四半期のバンコセントラルナンフィリピナス BSP のビジネスエクスペクテーションサーベイ BES の景況感指数は前四半期の 10.6% から 17.4% に上昇し、第2四半期は 37.4% から 42.9% に急上昇しました。BSP の経済統計局のアレグレ氏は、検疫規制の緩和と事業の再開、人々が新しい日常に適応しているという観測、売上高や受注量の増加、COVID-19 ワクチンの展開、新しいビジネス戦略やマーケティング戦略の策定などが企業の熱意につながっていると述べました。また、NCR プラスにおける2週間の強化されたコミュニティ隔離措置
ECQ の影響を判断するのはまだ難しいとしながらも、隔離措置は景況感に影響を与える可能性があると付け加えました。一方、BSP の金融政策サブセクターのシカット上級副総裁は、ECQ にもかかわらず、ワクチンの展開、医療現場の最前線でのワクチン接種、世界経済と国内経済の両方に対するポジティブな見通しなど、私たちの周りにはポジティブな動きがたくさんある。傾向としては、経済の先行きに対する楽観的な見方が全般的に回復してきている。第3四半期の BES の結果を待つ必要があると述べました。フィリピンの2月の工場生産高は12ヶ月連続で減少し、過去5ヶ月間で最も急激な落ち込みを記録しました。フィリピン統計局PSA が発表した2月の特定産業月次総合調査の速報値によると、生産量指数VOPIで測定された2月の工場生産高は前年同月比 43.6% 減となりました。これは1月に修正された 12% の減少を上回り、前年同月の 0.4% の増加から一転したものです。2月の下落率は2020年9月の前年同月比 56.7% 以来5ヶ月ぶりの高水準となりました。この2月の結果により、年初来の2ヶ月間の不振は平均 27.8% となりました。 PSA によると、22の産業部門のうち19の部門で2月に落ち込みが見られました。そのうち14部門が2桁の減少となり、コークス、石油精製品製造、85.4% 減、電気を除く機械、設備、48.5% 減、繊維製品、32.6% 減、家具、30.3% 減が主な要因となっています。産業界の資源が商品の生産にどの程度使われているかを示す設備稼働率は、2月の平均が 53.8% で、1月の 56.7% から低下しました。これは平均稼働率 46.1% を記録した2020年4月以来の低水準です。フィリピン輸出連合会フィルエクスポートの会長であるルイス氏は、今後数ヶ月間の製造業の生産高はベース効果により2月の結果に比べて程度は低いものの、引き続き2桁台の縮小が見込まれると述べています。格安航空会社のセブエアインクセブは、返金要求が急増したため、昨年の顧客の返金支払額が14億3000万ペソに達したと発表しました。セブは木曜日に発表した年次報告書の中で、 COVID-19 の発生によるフライトキャンセルの増加に伴い、返金要求が急増したため、昨年の返金額が 1938.7% 増加したと述べました。昨年の返金額は14億3000万ペソで、前年の7017万ペソから大幅に増加しています。 COVID-19 の発生によりフライトキャンセルが大幅に増加し、グループの商業活動が停止したため、お客様にはキャンセルされたフライトの選択肢として既存の予約に対して支払われた金額と同等の仮想ウォレットであるフルトラベルファンドへの変更などが提供されました。トラベルファンドは2年間有効で、今後の予約の支払いに利用できますと述べています。セブは払い戻しのリクエストが多いため、処理に最大7ヶ月かかるとしています。セブは主にパンデミックの影響により222億ペソの純損失を計上しました。セブの2020年の収入は 73% 減の226億ペソでした。貨物事業の貢献度は54億ペソで、全体の 24% でした。昨年の旅客数は
78% 減の500万人、フライト数は 71% 減の4万1804便でした。営業損失は207億7000万ペソ、EBITDAR、金利、税金、減価償却費、賃貸料などの費用を差し引く前の利益は9億3200万ペソのマイナスで1年を締めくくっています。